気持ち悪いこと言わないでよって言われて、な、うんでかって言ったらそこの会は、どうもオカルトコレクター田中俊樹です。どうも元火葬場職員の池田半田です。田中さん、ええ、今日はねまた怪談です。おお、前のは良かったね、美術館なんか面白いよな、うん、なんかまあさあ、まあ僕らもそのね怪談いろいろやってるから、うん、やっぱそのちょっと変わったのも好きになっちゃうな。そうそう、聞きたくなってなんかで、ね、うん、今回はね、うん、精神病棟の話です。おお、まあそれだけじゃないんだけど、はいはい、病院ですね。いわゆる病院ですね。で、ね、これ50代の女性です、うん、その人なんかもともとね100人前とか200人前とか、うん、ご飯を作る仕事、はいはいはい、まだそういう仕出しかなんか分かんないですけど、うん、なんかそういうのをやってる人やったんですって、うんうん、それをねずっと何年もやってて、うん、でそこの仕事先ではもうなんかこう先輩みたいになって、うん、みんなからも慕われてすごくいい感じで、はい、ずっと働いてたんだけれども、うん、なんか知り合いの人から、うん、ちょっとあの何とかさんと、うん、どこそこがちょっと人足りてなくて、うん、あそこよかったら働いてみないみたいなことを言われた。あ、でそれが病院やったんですよ。でどうしようかなと、いやでもなこれ考える、まあ、一つの要因として、うん、給料がほぼ倍やねん。あ、今の仕事より。そう、あ、それは考えるな、倍っていうの。そう、まあ、でも結構まあ大変は大変で残業も多いし、うん、すごいしんどいと、うん、でも倍かみたいな感じになって、うん、じゃあやってみようかっていうことでやんねん。はい、でまあ何となくその病院食を作るみたいな感じで思ってたんだけれども、うん、まあ、そこはいわゆるその精神的な病院でして、うん、でそこの病院がさらになんかその施設を持ってんねん。うん、でその施設っていうのはそれこそ認知症の方であったりとか、うん、あとは体がもう動かない方だったりとか、はい、それこそ精神的なやつとかをまとめた施設やねんて、うん、はいはい、でその何階建てみたいになってて、うん、で何階の人はこう何階の人はこうみたいな、うん、でその人たちに出すご飯を作ってる、うんうん、患者の人にね。そう、患者の人に、うん、だからなんかねその家族の人が一回食べたことあんねんて、はい、そのお母ちゃんが仕事先で作ったやつよかったら食べてくださいって言われて、うん、あじゃあって食べたことあるらしいんけどめっちゃうまいねんて。ああ、そうなんだ。病院食じゃないから、体が悪くなって入院してるんじゃなくて、あれなんか味薄いねんな、薄い病院食、そう、うん、じゃないねん、うん、普通に美味しいねんて。ほうほうほう。っていうので、まあ、今働いてるんやけど、うん、最近、うん、ちょっとしんどくて結構なんか心が揺らいでるというか、うん、ちょっと折れそうなってるって言ってて、うん、なんで、まあ、やっぱりその仕事がすごく辛いのもあるし、うんうん、ちょっとこれなんかいるかもって思っちゃって別の、うん、でこれさっき病院って言ってますけど、うん、別にその病気で入院してる人たちではないわけですよね、はい、最初それ実は考えたんですって、うん、なんかそういう、まあ、お化けというか、まあ、その例えばいろんな人が亡くなった場所とか行くとなんかこう、なんかこう来やすいと。あ、なんかその人ね、そう、うん、そのお化けというよりはみたいな、うん、でもなんかこう打ってきちゃって体調が悪くなったりとかそうっていうのがあるから、うん、私はそういうとこ結構避けてるんです、うん、でそれでそこで働いてるんですけど、うん、そこの病院でね、先輩と2人で、まあ、1階からエレベーター乗ったんですよ、うん、でエレベーター乗ってで、まあ、ポチッと押してでウィーンって上がっていって、うん、でそしたら途中でチーンって止まったんですよ、うん、でガーッと開いて、うん、でそしたら、まあ、仮にですよ、はい、まあ、そこは3階としましょう、うん、でもそこは別に行く目的じゃないですよ。目的は仮にじゃあ5階、はいはい、途中で要はあるじゃないですか、うん、途中で詰まってなかったで誰もいないみたいな。あ、まあでもあるやん、まあ、あるね、あるやん、そういうの機械ですから。そうなんやけどその廊下の奥側でこう壁があんねんけど、うん、そっからねずっとこうやって顔を出す、そう顔出してこうやって覗く若い男の人がおんねん。まあでもそこ病室でしょ。あ、そうそうそう、やから、うん、まあ、そうなんやけど、うん、でなんかいてはんなと思って、うん、でまたピーってしまって、うん、でその先輩に、うん、あれさっきの男の子どこの人なんすかって、うん、まだ最近働いてばっかりやから、はいはい、でその覚えてないのよね、あんまり病室がね、そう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 、覚えてないから聞いたら、もう何言ってんのみたいな、うん、気持ち悪いこと言わないでよって言われて、うん、何でかって言ったらそこの会は、うん、体が動かない人の会やったんです、うん、じゃあ出てこれるはずがない、ないね、やしその若い男の子っていうのはその働いてる人でいなかったらしくて、
ああ、従業員でも。だからそのまず服装がさ、うん、ちゃうから、うん、だからあのありえないものを一回見てしまったっぽくて、それ想像したらめっちゃ怖いな、うん、想像したらな。で、まあ、誤解について先輩となんかあんまりまあ言わないでねって言われたって広まったらまたみんな怖がるから、ね、怖がるから怖がるから。でなんかようよう聞いたら、うん、やっぱそこで亡くなる人もやっぱいるのはいるらしいですね。まあまあそりゃそうや、うん、でずっとそこで入居されてるから、うん、まあ単純にそのまま亡くなっちゃうっていうのもあるらしいから、うん、まあまあもしかしたら、うん、そうですね、亡くなられた方が、うん、ご飯まだかなみたいな、うん、ご飯の人かなって、うん、まあ、見てるだけかもしれないですけど、まあ、それを実際に見たとしたらめっちゃ怖いなっていう話です。はい、やっぱ病院ってあるんですね。よう言うよな看護師さん、うん、よう言うくらい、よう言う、あの職業別そのお化けの話ないですかで、うん、もう上位におるやん絶対いる、看護師さんと、うん、看護師さんに聞いたらもうしょっちゅうあるわみたいな、なよう言うやん、気にしてたらもうやってられないみたいな人もいるからな、よう言うよな、うん、まあまあ、まあ、でも働いてる人貴重な話ですね。そうですね、だから今日も作ってるんじゃないですか200人前とか200人前、なんか作ってるんだもん。それをなんか統括する仕事らしいんですよ。山城組よりそうな芸能せやな、石原軍団か、石原軍団ね、らしいですよ。なるほど、うん、いい階段で、だから給料高いんじゃん、ちょっと、え、あ、そっち方面もありますということでみんな辞めるんかもしれない。そうやで、確かに可能性があるんじゃん。で倍ってすごい、給料がすごいいいねんて、それはありそうやな、うん、ありそうじゃない、事故物件と一緒で、そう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 、なんかみんながそういうの言って辞めちゃう人が多い、うん、みたいな可能性もあるよな、うん、まあ害がなかったらね、まあまあまあ、そういうの怖いですけども、うん、もしかしたら可愛いだけかもしれないですからね、うん、はい、では皆さん本日もご視聴ありがとうございました。